出発ローカル線聞き込み発見旅、栃木茨城を走る真岡鉄道。陶器の里を訪れ益子焼作りを体験。さらに郷土の名産を使ったグルメを堪能します。そして旅の醍醐味、癒しの温泉に地元の人との触れ合いも。4月23日月曜夜7時。